低価格でリケーブルもできて音のいいインナーやデキラー、と TRN が言ったかどうかは知らんけども、TRN から、新商品にして最低価格帯では非常にレアな、リケーブル可能なインナーヤー型イヤホン、エマがやってきた。やー、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。というわけで、今回紹介するのは、記憶している限り、TRN では初のインナーヤー型、TRN エマだ。このエマのようなタイプのイヤホンは、インナーヤー型、開放型、イントラコンカ型、なんて言われる。2000年代にソニーが現在主流の、シリコンイヤピで耳を密閉するタイプの小型イヤホン、カナル型を作り出す以前に、世界の覇権を握っていたイヤホンだ。現在でも、その独特な開放感、高音の自然さ、それからドライバーはでかけやでかいだけいいんだよ伝統派などに愛される、古き良きだけではないイヤホンのタイプだな。現代の密閉型は、密閉することで小さなドライバーでも、低音から超低音がよく聞こえるように設計されてるけど、開放型イヤホンは、とにかくでかいドライバーを耳にねじ込めば多少低音が逃げようが押し切れる、という考えで作られている。あるいは完全に諦めてる。なので、音作りは従来密閉型のイヤホンで実績を重ねてきた、TRN の過去の評価が当てにならないし、さらに価格的制約が非常に大きい10ドルクラスで、どれくらいなるのかはすごく気になってる人が多かろう。そんなエマ、外装からチェックしていこうか。外装は、アルミ系の金属が大きく使用され、一部部品に樹脂が使用されている。背面の黒いところ、メッシュ、ボビ全体の金属色部分は全て金属製。それから、耳に触れる内側のメッシュも金属製だ。耳にホールドする、ドライバー外周のリング部分だけがプラ製で、この価格帯のインナーイヤーとしては、ボビ全体の金属使用率はかなり高く、質感はかなり良好に感じたぞ。最近は超低価格モデルでも、平気でリケーブルが可能なモデルが増えてきているけど、エマの属する、開放型のイヤホンは、低価格でリケーブルができるモデルは貴重になっている。なんでか知らないけど、低価格開放型イヤホンはリケーブルに積極的じゃないんだよな。エマに採用されているケーブルは特殊仕様。コネクタ形状はいつもの TRN、つまり、QDC2 ピンだ。普通の密閉型イヤホン用のケーブルを使うと、装着感に違和感が出そう。QDC2 ピンなんだけど、プラグの根本の部分がえぐれている特殊形状のものが採用されているので、実質、エマ専用のケーブル、と思った方がいいだろう。というわけで、リケーブル可能、というところは、検討の時にはあんまり考えなくてよい。遮音性と音漏れ耐性、開放型というワードから察してくれ。ない。遮音性と音漏れ耐性はない。むしろ、外音が入るのが開放型の良いところなので、散歩したり、耳が蒸れそうな時に使うゆるいイヤホン、という目的がおすすめだ。エマは低価格機で、どこかの音域に特別聞き応えがあるわけでもないので、ゆるいイヤホン、という認識で買うと、イメージとのズレが小さいと思うぞ。内装については、ドライバーのサイズが 14.2mm、通常の樹脂、もしくは複合樹脂振動板で、この手の低価格開放型イヤホンの定番だな。で、音色の方はというと、個人的には、中国全土に見覚えのない子孫が量産されてしまった。ゼンハイザーの MX500 のクローンイヤホンと比べた時に、あっちをおすすめしたくなるくらいの仕上がり。価格から見ると妥当な印象なんだけど、クッションパッドなしの状態で、一部の音色にセンすぎる違和感があって、クッションパッドで高音域をある程度抑えることで、バランスが取れるんだけど、そうなると、あんまり高音域の抜け感がない。この価格だと、決して悪くないイヤホンだと思うんだけど、探せばいくらでも、名作 MX500 の劣化版が流通している低価格インナーイヤー市場、大体全部 MX500 もどきでいいんじゃないかな、という考えがどうしても浮かんでしまう。リケーブルこそできないものの、この上の価格帯の、HZ サウンドベルライムや、ナイス HCKEB2S、B70 などのクラスと比較すると、さっきも言った高音域の違和感が立ちふさがるし、より価格の低い、ナイス HCK トラセレスや、KB やマーベルなどの、ゼンハイザー MX500 クローンと比べたとき、高音の違和感からそっちを選択しちゃうな。過去に販売された、KB やナイトなんかは、めちゃくちゃウォーム傾向に振ってあって、低価格の一つのアプローチとして楽しめる音だったんだけど、エマは、特徴のないところに違和感が乗るので、正直おすすめ度はちょっと低い。この値段で何贅沢言ってんだの一言に尽きるんだけど、他の、ライバルたちが優秀なんだわ。15mm より若干ながら小さい、14mm クラスのドライバーのおかげで、インナーイヤーの中では装着できる人も多いサイズに収まっているし、外装も見事。で、そこで力尽きてる感のどうしても悪いイヤホンだ。コレクターズアイテムとしては悪くないかもしれない。そんな温度感だぞ。今回のところは、TRN の挑戦心と、
1000円ちょっとでこれだけ聞いて遊べるおもちゃ、ということで満足。TRN 製インナーイヤーの次回に期待したいところだ。といったところで今回はここまで。次行こ次。